続いてのプレミアムゲストをお招きします。この方です。わーなーれだ、ピンクベティのミンさんとケイさんです。どうぞこちらへ。1970年代、社会現象となったピンクレディ。2010年には本格的な活動再開を発表。今もなおファンの心を掴んで離さない世代を超えたアイドル。しばらくでしたね。すごいでしょ。ベスト10の時は毎週お会いしてたのに、あれが30年ですもんね。そうですね。本当におかわりもなくね。徹子さんおかわりだから驚く。もう私はダメ、変わんないのよ。今日はですね、いろいろ真相をすべてお伺いしてまいりますけども、はい、よろしいですか。はい、何でも聞いてください。ね、今さら隠すことは何も。うん、今さら隠すことは、はい、何もないので、もうそういう方にぜひ来ていただきたい。超過密スケジュールの裏側は何でしょう。何だろう。18歳でデビューしたピンクレディーだが、その超多忙ぶりは伝説として語り継がれている。1976年、ペッパー警部で鮮烈なデビューを飾ると、その3ヶ月後には SOS、 その3ヶ月後にはカルメン77、さらにその3ヶ月後には渚のシンドバッドと怒涛のペースで新曲をリリース。この曲ではオリコン史上初となるミリオンセラーを達成。そして2人の人気を不動のものにしたのがこの曲。すごいな。売り上げ155万枚、ピンクレディ最大のヒット曲で、なんと10週連続でオリコンチャートの1位に。驚異的なペースで新曲を発表する中、 CM やテレビ番組もとんでもない数をこなしていた。当時のテレビ欄を見てみると、至る所にピンクレディの文字が。まさに引っ張りだこ、超多忙を極めた。そんな頃、テレビ朝日ではゴールデンタイムに冠番組までスタート。他では絶対に見られない貴重なその映像がこちら。モンピーのミーです。はい、ケイです。うしょ、入ってんのこれに。いきなり登場したこの動物は、2人をモチーフにした番組キャラクター。肝心のピンクレディはというと、ちょっともう一回やろう。はい、今モンピーは特訓の真っ最中なんです。皆さんで応援してくださいね。いつものように叱られてます。実はこれ、可愛い動物たちとピンクレディがコントを繰り広げる一風変わった番組だった。新曲ラッシュに冠番組まで、この超過密スケジュールに隠された苦労の裏側とは。まあ、ちょっと不思議な番組ですか。声をアフレコをしてた記憶があります。だからみんなは入ってると思ったんだ。ケイちゃん知らない。あ、そうかもしれない。覚えてないの。記憶にないですか。ほとんどのことが記憶にない。だって一番記憶にないのすごいのは、あ、ねえ、びっくりしたんで、ベスト10にいらしたことは覚えてるけど、私と久米さんに会った記憶はない。記憶がなくけど、でもちょっとかなっていう、あったかなぐらい。毎週出てらしたんですよ。寝てないと記憶が定着しないんですよ。そうだから、どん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 次から次に歌って、インタビューされて、はいとかいろいろ言って、でまた歌って、車に乗って寝て、でまた次に乗って、そういう生活してるとね、どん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 忘れていくんだって。ほぼ24時間働いてるんですか。そうですね。まず移動の時間が入ってないスケジュールにですよ。13から15とかお仕事。睡眠時間どれだったの。
一番佳境の時ですと本当45分とか仮眠が状態。実は子役の頃共演してさせていただいてるんです。走るピンクレディですか。いやこれじゃ番組じゃないですね。そうそう、ちっちゃかった。すごいちっちゃくて、それでピンクレディさん待ちで 毎回 待たされるんで、ある時にちょっとプロデューサーに文句言って、はい、もうピンクレディをね下ろせばいいじゃないって名前聞いたら、何言ってんだこのガキ、お前が降りろって言われて。正しい判断です。あとはUFO の振り付けがね、2時間くらい。あ、そうね、短かったから本番前2時間で覚えたの。そう、はい、テレビ局の上のリハーサル室に土井先生が待ってらして、はい、そこで2時間で振り付けをしていただいて、覚えてそのままスタジオに降りて本番っていうのが一番怖かった。あれスタジオだった？公開録画みたいなことでホールじゃなかったかしら。なんかお客様がいる中で間違えられないって思った気がする。本当、私は収録だと思ったので間違えても大丈夫だなって。記憶がちょっと合わないね。さあ当時の様子、一番身近で見守っていた方にスタジオにお越しいただいております。ミーさんのお母様とお父様です。どうぞお入りください。地元静岡で高校の同級生だった2人が歌手を夢見てスター誕生に出演。一気にブレイクを果たしたが、当時ミーさんのご両親はそれをどう感じていたのか。中学から高校時代に猛烈に反対したんですよ。ミーのお父様すごい厳しくて怖くて、で高校生の頃にすごい遅い時間になってしまって、みーがもうお父さん怖くて帰れないって言ってうちに一晩泊まって。え、泊まってないわよ。泊まってない泊まらなかったっけ。ちょっと待って、やっぱり帰った時にもう本当だったら父は寝てる時間だったんですけれども、ね、玄関が高校と明るくて怖いですね。仁王立ちの姿が見えるんです。うわ、もう覚悟して、その情にほろっとくるようなお手紙を書いて許してもらおうという作戦を計画立てて、悪いね、お父さんの会社のバッグに手紙を入れといたんだけど、その手紙の内容覚えてる？いや心配しなくてもいいよっていうような内容の手紙が入ってたんですよ。それです。見たそうです。徹子さんは見たそうです。全米進出で大バッシング。皆さんこの曲をご存知だろうか。タイトルはキスインザダーク。そこに日本語の表記はなく、断面まで全てが英語。そう、あまり知られていないが、2人はアメリカに進出していたのだ。この記念すべき全米デビュー曲は、アメリカビルボード誌のホット100で37位にランクイン。日本人で40位以内に入ったのは、坂本九とピンクレディだけ。そんな全米でのヒット曲を日本で披露した貴重な映像がこちら。そう、ピンクレディはこの曲で歴史的な偉業を成し遂げていたのだ。アメリカで成功を収めた2人は意気揚々と日本へ凱旋帰国。しかしかなりこうホームシックっていうかね、なんかその日本に早く戻りたいみたいな部分、何度か途中も帰ってきたけども、はい、そういう部分どうだったんですか。特に経営はどうだったんですか。特に私だけじゃない。留守の間にですね、2人はひょっとしたら帰ってきたら解散するのではないかっていうねニュースも流れたんですけれども、それはどうですか。2人を待っていたのは歓迎ではなく、心ない質問の嵐。まあ、具体的にね、それちょっと待って、答え聞いて、はい、経営の方がね、やめてですね、で新たになんか別の方があれしてグループを作るとか、いろんなふうな話が伝わってるんですけど、この辺はどう？実はアメリカでの成功は日本でほとんど報じられていなかった。失敗とまで言われたアメリカ進出、なぜそこまで責められたのか。
ぐいぐい聞きますね。一番驚いた記者会見でしたね。犯罪者みたいですね。徹子さんもどうかわいそう。アメリカ進出する前に、まあ、レコード大賞をいただいて、でその年に紅白を辞退させていただいた時から、うん、割とマスコミの方たちが私たちをこう、うん、あんまりよく書いていただけなくなったっていうイメージはありましたね。あの帰りは三大ネットワークの NBC で、うん、私たちの冠番組レギュラー番組を、撮って6本契約で行って帰ってきたところだ、うん、すごいじゃないですか、うん、今だったら、うん、それもすごい視聴率で 30% 近く、だからあの時にはあの本当に成功したと思って帰ってきたので意気揚々とどんな質問されるのか楽しみだったんですね。それが解散不仲でそういうあのマイナスなことばかりしか言われなかったので、そんな感じ。嫉妬もないですか、日本の芸能界の嫉妬。あ、それはあったと思いますね。例えば野球でもそうなんですけども、野茂選手がメジャーリーグに行った時ってもうみんなは批判してましたよ、うん、でも彼は頑張って行って向こうで評価すごく評価されたら手のひら返したみたいに、うん、次の年からもうそれこそマスコミもスポーツ新聞も変わりましたよね、うん、あのまあ、ピンクレディはテレビ番組でデビューさせていただいて、またマスコミによってスターにさせていただいたんで、まあ、終わる時もこうしてマスコミによって終わらせられるのかなっていうふうには思いました、うん。涙の解散、本当の理由とは。1981年3月31日、後楽園球場。3万人のファンの前で行われた解散コンサート。小雨の降りしきる中、34曲を熱唱。そしてこんなに素晴らしい皆さんに出会えて本当に良かった。本当にありがとう。私たちはピンクレディは今日今ここで亡くなりますけれども、ここにたくさんの風船があります。この中に花の種が入っています、もしどこかでこの風船を見つけたら皆さんお庭の片隅にでも埋めてください。デビューから4年7ヶ月ピンクレディ解散。しかし解散の理由を皆さんご存知だろうか。実はほとんど語られていないのだ。そのヒントとなる貴重な映像がテレビ朝日のアーカイブに眠っていた。それは1980年9月1日ラストコンサートの7ヶ月前に行われた解散発表記者会見。ピンクレディは7ヶ月後に解散いたします。私たちは2人だけで考え、2人だけで話し合って、今日9月1日を新しい出発の日に決めました。別に悲しい辛い別れを決断したわけではありません。むしろ自分の気持ちに正直な、そして嬉しい道を選んだつもりです。もうピンクレディとしての活動は一つの使命を果たし終えたような、果たし終えたんではないかというのが私たち二人の一致した考え方です。一つの使命を果たし終えた。しかしそんな理由では当時のマスコミは納得しなかった。解散の真相を暴こうと心ない質問が浴びせられる。アメリカに行く前のですね、ピンクレディのお二人っていうのはものすごい勢いだったように感じてるんですけれども、帰ってきてなんとなくやや伸び悩んだんじゃないかなというふうに我々捉えてるんですけど、その辺はどうですかね。
そういうアメリカに行ったという原因ではないんじゃないですか。あのその頃からね、お二人がなんとなく進路がね、一人ずつ。すいません、いいですか、二人に聞きたいんですけど、はい、あのデビューしてから4年間踊り続けてきて、最近疲れてませんか。っていうのはどちらからやっぱり恋をしたとかそういうことですか。いや、そういうことじゃなくて、やはりこういう仕事の中で、あの互いに感じ方も違うし、同じ経験をしてもやはり感じ方も違うし。解散の理由は恋愛だったのか。今夜その真相を全て語っていただきます。これ徹子さん覚えてらっしゃいますか。覚えてますよ。あれだけ世の中をこう楽しくして、もう子供から大人までみんないい気持ちになったね、二人をああいう風な尊敬がない仕打ちっていうのはないなと思って、私見てました。とてもかわいそうに思いましたね。先ほどあのね、Kさん恋愛の話なんかもありましたけども、はい、それが解散と何か関係はないのかって徹子さんが聞いてますけどそれ私もそう思いますそれは多分私が思うに半分以上は私の恋愛が大きかったかなというふうに思います。そして30年間伝えられなかった思いとは。これからもよろしくお願いします。ここからはご覧のスポンサーの提供でお送りします。大変なことなので、これ一生かけても本当に返せない。ピンクレディ涙の解散劇、当時は明かすことができなかった本当の理由とは。半分以上は私の恋愛が大きかったかなというふうに思います。当時その誰か好きな人がいるっていうのはもう絶対あのいけないことでしたから、週刊誌にたくさん書かれてしまって。お相手ってあの業界、同じ業界の方だ。はい、だからあのだから、うん、こそ事務所の人が反対をして、ね、記者会見をしなきゃいけないっていう前の日の夜にその事務所の人たちがいっぱいいて、どうするんだと、で結婚するのか仕事を取るのかどっちかにしろっていうことだったんですけれども、でもその自分の中でもどうしてどっちかを取らなきゃいけないんだろうっていう思いもあったし、ね、もちろんミート2人でのもっと夢もありましたし、だからすごく悩んだんですけれども、結局なんかそちらを選ばざるを得ない状況の方にこう追いやられてしまったっていうか、でも最後の解散コンサートの時も本当にこれで良かったのかなって、実はあのすごく複雑な思いで、けど辛い時に、はい、その時に彼はケイちゃんを守ってくれたの。ああ痛い質問です。いやでもね、いや守ってくれなかったから今がこんなに素敵でいれるかなみたいな、よく考えてることが。いやでもその時にね、二者選択迫られたでしょ、うん、その時はもしかしたらね、うん、その彼のとこにお嫁さんに行きたいとか、僕においでよ、僕のとこにおいでよって、うん、あのどんどん私が精神的にちょっとおかしくなっていったので、うん、それを見て彼があのもう仕事はいいんじゃないかなって、結婚しようっていうふうに言ってくれたので。言ってくれたの、うん、はい。まあ、大体1年経った頃にあのなんとなくお仕事をこうフェードアウトして、それで結婚しようってことだったんですけれども、でもまあちょうどその1年ちょっと経った頃にごめんなさいっていうお話があったので、それで、はい、辛かったですね、それはね、ちょっとね。そうですね、10年ぐらい立ち直れなかったですけど、彼の方を取ってしまったことで、ミーをはじめミーの家族や、まあ、事務所の方たちのご家族もの人生も自分が変えてしまったんだなっていうのが、その初めて自分で分かったんですね。それが辛くて10年ぐらい、あの、うん、でそれから今度またもうしばらくしたら今度今また2人でやってるじゃない、はいね、だからもういいかまとめましたもういいかと。そのため今日はですね、あのミーさんがKさんにお手紙を書かれたということ、ご存じないですよね。全然知らないです。そうですね、言ってないですか。こちらにございます。あそこに、本当に、はい、司会者も知らない
恋愛と仕事の狭間で一人苦しみ、解散を選択せざるを得なかったケイ。そんな彼女に30年経った今、初めて伝えるミーの思いとは。ではケイと出会った中学生の頃、口下手で表現下手で自分の気持ちを人に伝えることのできなかった私を懸命に理解しようと気持ちを汲んで言葉にしてくれたのは K だけでしたね。そんな K を守っていきたい、 K のナイトになろうと心に決めていたのに、 K が頼りたいと思った時、何の役にも立てずに本当にごめんね。この35年の間では、私たちが一緒でない時でも、 K は私に思いを寄せて幾度となく優しさと温かさをさりげなく示してくれたこと、私は一生忘れません。思い出すたびに胸が熱くなります。私たちが同じ目標に向かっている時、二人の力よりも何倍もの大きなエネルギーを感じるのは、きっとこの世で与えられた二人の使命のように思います。これからも命ある限りよろしくね。K、あなたに出会えたことは私の大きな宝物です。あなたの存在に心から感謝します。まあ素敵な感じでしたね。いかがですか。なんていう手紙、うん、これからもよろしくお願いします。こちらこそありがとうございます。ありがとうね。続いてのプレミアムゲストをお招きいたします。こちらの方です。